朝の6時過ぎ。今日はちょっとね、日中やることあるんで早起きして、で、ちょっと買った時から気になってたんですけど、なんかちょっとね、この辺が僕あんま好きじゃなくて、このキャブのパネルも前はあのメッキだったんですよ、外は。だけどそれがちょっと嫌で、仲間のバイク屋行ってブラスト借りて、ここをこうなんていうんですか、梨地、あのピカピカしてないやつにしたりとかして、ちょっと光物を抑えたんですけど、やっぱそうするとこの辺のが気になっちゃって、まあ本来性能を求めたらこの長井のプラグコードとかすごいものはいいんですけど、ちょっとなっていう感じで、まあそこら辺部品買ったんで、ちょっとね今日はディティールを変更して、もうちょっとね、もう見た目渋いエンジンにしようと思ったのが、プラグコード、これどこのメーカーだっけな、ね、ちょっと読み方、ベル、フランス製だったかな、ジャーマニーかで、あとはプラグキャップ、ちょっとイグニッション側もつけちゃいましたけど、で、イグニッションコイルで、これ MSD 用のやつで、 MSD と必ず一緒に使うタイプで、赤と黒の違いはなんか黒の方が振動に強いのかなとかで、まあ性能の違いはそんなにないみたいですね。でこのラベルが嫌なんで、これ剥がしちゃいます。スペアにします。で、ステッカー剥がしたんで、なんか正体不明のコイルになりました。一応ビートル用なんで、長さがね、左側と右で分かれております。これをじゃあつけますか。Thank you.
臨場者はもうビートめっちゃ大変で、何とか入んないんですよね。みんなどうやってやってんだろう。いやー、手が痛い。めんどくさいな。あのボディパネル切っちゃってる人とかね、見たいですね。タイヤハウス。あんま切りたくないんで、頑張って。交換したいんですけど。なんとか、無事に来ました。ディティールアップというかだいぶ渋くなりました。いいっすね、かっこいい、すごい好み。あとこういうホースとかもね、もうちょっと新しいのにしたりすればピシッとするんですけど、まあなんかね、とりあえず、派手さを抑えたいい見た目になったと思います。かっこいい。辺のね、プーリンも本当は取っ換えて、あの国産みたいになるやつとかあるんですけど、まあ、今んとこは特に問題ないからそのままかな。まあなかなかいい感じになったと思います。では。